クアマン、ビジュアル的に美しく、アクションのかっこいい、純粋に楽しめるエンターテインメントです。生かすスーパーヒーローの誕生です。アクアマンは父親思いで、安酒場でビール飲んで酔っ払ったり、泥臭い庶民派です。ムキムキの男で色気もムンムンです。アクアマンはバットマン対スーパーマン、ジャスティスリーグにもちょっと顔を出していましたが、今回堂々たる主役です。アクアマンのオリジンから始まります。灯台守が怪我して波に打ち上げられている女性を助けます。海の国アトランティスの女王でした。ニコール・キッドマンが演じています。二人は恋に落ちて息子を設けます。それがアクアマンです。女王は夫と息子を守るため海の国に帰ります。年月が過ぎて海の国には父親違いの弟がいます。弟は7つの海を統合して地上との戦争を企てています。映像が新鮮で美しいです。海底の世界がカラフルで明るく、魚や不思議な生き物がいます。人間も髪が揺れて泳ぐような飛ぶような動作をします。不思議で見飽きません。2回見ましたが、また見てみたいです。海だけでなく、砂漠やシチリアの港町も美しいです。また、語り口が明るく軽いです。脚本監督のジェームス・ワンは、ソーなど怖いホラーの監督ですが、今回は徹底的にバカバカしいほど明るく軽く言っています。アクションシーンも独創的でした。アクアマンはいろんな相手と海の中とか地上で戦いますが、かっこいいです。DC の中で最高のアクションだと思いました。シチリアの港町の屋根を走るシーンも漫画的でしたが、感動するぐらいユニークでスリルがありました。しかし、何と言ってもいいのはアクアマンを演じているジェイソン・モモアです。大きく強く楽しく愛すべきヒーローです。存在感があります。ジェイソン・モモアはハワイ生まれでハワイ人の血も入っています。アクアマンにぴったりの出身です。この映画のもう一ついい点は女性が強いことです。ファイターです。お母さんのニコール・キッドマンも相手役のメラもファイターです。メラはアクアマンにないスーパーパワーを持っています。演じているアンバー・ハードがいいです。声がいいです。もちろん可愛くスタイルも抜群です。ジョニー・ディップの X です。リトル・マーメイドをきつく厳しく大胆で皮肉屋にした感じです。その上セクシーであります。アクアマンとメラのメラメラの濡れ場があります。濡れ場というのは海の中という意味です。お子様も見るので大したことはないのですが、2人の放出するフェロモンはすごいです。ストーリーラインは弱いです。根本的にはマイティー・ソーみたいな兄弟の覇権争いの話ですが、アクアマンにその気がないので、物語を進めるエンジンがない。アクアマンちょっといい加減なデッドプール的キャラです。アクションからアクション、災難から災難に進みます。それにアクアマンに恨みを持っている海賊とかいろんな要素を持ってきすぎて雑然としていました。登場人物も人間関係も深まっていきません。ドラマが発展していってクライマックスに上り詰めるという高揚感はありませんでした。それとアクアマンの子供時代をもっと時間をとって見せてほしかったです。母親のいない寂しさとか、そしたらもっとアクアマンに感情が動いたと思います。しかしこれだけ美しいシーンと素晴らしいアクションを見れたので満足です。それにアクアマンとメラは魅力的ですよね。スターのカリスマがあります。結局映画はスターの魅力が大きいです。アクアマン、私の評価は ABC のうち B です。